ちょっと話しなさいよ、ちょっと話して、話して、ちょっと話して、パチブッダはね、ブッダはね、もう許せないから、もううち許せないから、11月3日のイベントに来てくれなかったら、うちも死す、もう許せないからね、もう何よ、なんで来てくれないのよ、11月3日のイベントに来てって言ってるだけじゃないのよ、なんで来てくれないのね、なんで来てくれないの、え、仕事だから、仕事、その日仕事だから、うちも仕事や、ガチや、これはうちも仕事なんで、働かんといかんのや、土日に、なんで人間が休むって決めた日に、なんで人間が働かんといかんのや、その気持ちはすごいよくわかる、うちもすごいよくわかるけど、土日に働かせるような会社やめてまえ、やめてまわへんかったら死す、なんでや、なんで来れへんのや、仕事じゃなかったらなんで来へんのや、なんで、え、遠いから、福岡県は遠いから、揃っとる、陸海空揃っとる、全部揃っとる、飛行機で来い、それが無理だったら船もあるで、船30時間ぐらいかかるけど、ええやん、船旅楽しみながら、めちゃめちゃ素敵やん、うちそういうのめちゃめちゃ好きやねん、どんな手段でもある、結局来ないのはやっぱ何らかの理由つけ、うん、どうなんか理由付け、うん、そうだ、交通もなんか金もかかるし、やっぱその日空いてないし、遠いしっていう理由で断る、その気持ちはすごいよく分かるけど、来てくれへんかったらうちは、なんでや、他に理由があるのか、なんか他に来れへん理由があるのか、なんや、え、告知が遅すぎるって、告知が遅すぎて、え、予定が開けられへんかった、もっと早くに告知してくれてたら予定が開けられた、それはうちが悪いから、シス、ちょっと何よ、ちょっと話してよ、ちょっと話して、話して、あっ、二度もぶった、親父にもぶたれたことないのに。